もう一回ごめんなさい、トラケさんの来るところです。でもしここでうんちしてくれたら検便しますからね、多分しないと思う。指摘するならもうすでにしてると思うから、あと何を思ったかって。言うことは違うでしょ。ごめんなさい、最近ね、一瞬で忘れちゃうことがね。なんか思う、食事の話しちゃう。食事の話してましたよね。あ、そうそう、思い出した。食事の話。あのですね、野菜で今出してる野菜でね、はい、BCA ってわかります？アミノ酸で、はい、あのバリン、ロイシン、イソロイシンというアミノ酸なんですけど、要は筋肉で大切なアミノ酸。まだ口残ってた。筋肉で大切なアミノ酸のことを BCA って言うんですけど、これを多く含んでる食材がカボチャ、筋トレする人が食べるやつですね。ブロッコリー、それからかぼちゃ、ブロッコリー、人参、今揚げてらっしゃいますよね。それから椎茸、椎茸がいいんですか。はい、食べてくれればね。だからこの辺の食材のどれかをあの毎日入れてってください。でこの筋肉ってね、3種類あるんですよ。骨格筋、要は骨の周りについてくるんですね。それから心筋、心臓の筋肉、それからあと平滑筋。平滑筋っていうのは胃とか腸とかね、膀胱の筋肉、こういうところで代謝して、そこでどんどん筋肉を作ってくれるから、そんでこの辺の食材がちょろっとあるとよりいいかなと思います。です、うん、食事の内容を見たらさ、人参、かぼちゃ、小松菜、たまにトマトでしょ。今揚げてるの全然いいですから。だからそれに人参、かぼちゃやったやつ。だからそれにもし会う時でいいですかね。ブロッコリーとかシイタケ食べるかな、わかんないけど、ちょっと試してみてください。そのままでもいいし、湯がいてやってもいいし。かぼちゃとか人参は湯がけば甘みが出るから美味しいとは思うんですけどね。ちょっとレンチンとかしたら、あ、そうなくなるんですけど、あの口にくっついてこう、キャッて嫌がるんで。あ、だから冷まさないなんですね、ちょっと。チンしてから、熱いまんま絶対しんどいと思うんで。そう、この食材のことをちょっとですね。あとは、卵って結構雑食なんだよね。だから、口にくっついてくる。まあ、この辺はね、あの絶対じゃないです。ここから先は絶対じゃないです。食べればやってみる。ちょびっとですよ。良質のタンパク質。そうすると動物性だったらささみ、卵の黄身、あの白身、ゆで卵したら白身、が白身の魚、白身魚、あとはまあお豆腐とか。この辺もし食べてくれるなら、もうでも体重が549、まあ、600としても、あれだね、2g から 4g ぐらいでね、やってね、1日。もし食べてくれればね、どれかの食材はね。まあ、食べんかったらここはいいですよ。それよりも、あの太あご冷えトカゲのペーストを粉にして、野菜にふざけて、それをどんどん食べさせてね、そうです。慣れれば硬いまんまとかね。その味になりくらいは硬いままとかふやかして食べるようになると思うんだけど、とにかく好きなものに振りかけてやることですね。葉っぱに挟んで昔あげてたんですけど、出したそれがもうピンってもせんかって、あ、葉っぱも食べにくくなって、いや、そうなんだ。あの戻したんですよ。なるほど。その時はふやかしてました。ふやかして、はい、じゃあ今度は一回粉で作ってください。とにかく貧血の治療って薬にも貧血の薬に似てるけど、やっぱバランスのいいのを食べるとダメだから、で今のあの太あご用のドライはとってもいいと思いますんでね。はい、じゃあこれね、はい、で今度来るときはこの紙だけ持ってきてください。で忙しかったら開けといてもらっていいですから、あのかけるところだけでいいですから、あのちょっと書いてきてください。はい、じゃあこれね。で最後ごめんなさい。